皆さんこんばんは、サイラです。今回はモンスターハンターストーリーズ2で小ネタの紹介をしていきます。このチャンネルは攻略裏技検証系の動画を使っています。気になる方はチャンネル登録お願いします。ストーリーをクリアしてお供の育成を今頑張ってます。レベル79まで育てたんですが、最初から知っていたら楽だったなって思うことがいくつもあったので、小ネタとして紹介していこうと思います。若干ネタバレ含みますのでご注意ください。まず一つ目ですが、お供の強さっていうのはクリアする前でもクリアした後でも変わりません。クリアする前を下位、クリアした後上位って思ってもらえばいいんですが、上位のお供をゲットしても強さは下位とは変わりません。上位の卵の場合はパッシブスキルっていうので強いものが手に入ります。例えばドスファンゴで言うと、この筋力遺伝子っていうのが中までしか手に入らなかったと思うんですが、特大っていうのが手に入るようになります。こういう感じで卵から返した直後の最初についているパッシブスキルっていうのが強化された状態で手に入るっていうのが上位の特徴になります。逆にダメージを与える技、いわゆるアクティブスキル、これについては今びっくりマークがついているものですが、これは下位も上位も同じです。なので下位でゲットしていたお供を使い続けるっていうのは全然問題ないんですが、パッシブスキル、こちらの方が強化されてくるっていうので、伝承を使ってパッシブスキルを付け替えるっていう作業が必要になるかなと思います。全然育成してなければもちろん上位からやった方が無駄がなくなるんですが、下位でがっつり強化していた場合はパッシブスキルだけ付け替えるっていうのをやるといいと思います。下位の状態、この筋力小とか中の状態でこれらを強化するっていうのはあまりお勧めはしません。もちろん余っていたら強化するのは全然いいと思うんですが、この厳選のためにひたすらお供をゲットするっていうのはあまり効率は良くないと思います。次ですが、お供に関しては1つのお供でこの3つの攻撃タイプ、これらを攻撃できるようにしておくといいと思います。全体攻撃ではなくて単体攻撃の3種類を用意しておくっていう感じですね。これはダブルアタック狙うために使うっていう感じなので、お供を入れ替えてこれらのタイプを使っていくっていうのもいいと思うんですが、絆ゲージが分散されてしまって溜まりづらくなるっていうのがあるので、一つのお供に絞ってこの3タイプ自由に使えるようにして戦っていくっていうのがおすすめです。あとは全体攻撃ですね。こういうのは全体攻撃のアクティブスキルっていうのも最低1つは覚えておくと戦闘楽になると思います。複数体出てくるときに一気にダメージ与えられるっていう感じになりますので、一つだけでいいので覚えておくといいと思います。あとは対戦においてはこれらを覚えておくことで、相手の裏をかけるっていうのがあるので、例えばスピードタイプなんですけどテクニックを使えるようにしておくとか、そういうことで相手の裏をかけるっていうのがあるので、複数の攻撃タイプを用意しておくっていうのは非常にいいと思います。ただし最大ダメージを狙うっていう意味ではあまり効率は良くないです。全部パワーで揃えた方がビンゴの倍率上がりますし、そういった面からも3つの攻撃タイプを用意することで最大ダメージっていうところは減ってしまうと思います。注意点としては、このような全体攻撃の場合は V ダメージが入らないので注意してください。あとは一部の単体スキルも V ダメージ入らないっていうのがあるので、そこだけ注意してください。対戦とかにおいては V っていうのはダメージないので特に気にしなくていいんですが、対戦以外においては V ダメージで V 破壊をして報酬を増やすっていうのは非常に有効なので意識するといいと思います。次ですが、成長薬についてはクリア後であれば探検隊からどんどん集められるので、宝箱から頑張って集めなくて大丈夫です。私は体験版の時点でそれぞれ50個ぐらい集めていて使っていたんですが、クリアすると簡単に集まってきます。結構私使ってますけど、それでもこのような感じで100個とか余っているので、クリア前に頑張って成長薬を宝箱から集めるっていうことはしなくて大丈夫です。次ですが、遺伝子の伝承についてですね。右が受け取る側、左が渡す側なんですが、この渡す側の遺伝子、今星ついていて強化されていると思うんですが、こういうものを渡すと強化済みのものが渡すことできます。すでに持っている遺伝子を渡すときも、もちろん強化済みが考慮されて増えていくっていう感じになります。なので強化したものを渡すっていうことはできるのでいいんですが、ただ1回伝承するとそのキャラクター消えてしまうので、例えばこのような感じで複数の遺伝子を強化している場合、
こういう場合は全部渡すってことはできなくて1個だけになるので、そこだけ注意してください。続いてですが、クリア後はパートナーの変更っていうのができるようになるんですが、おすすめはケイナです。攻撃特化で言うとリベルトいるんですが、レベル上がってくると結構オトモンが強くなってきて、攻撃力今530あるんですが、リベルト360ぐらいしかないので、トータルで見てもケイナの方が強くなります。他のパートナーはもちろん強いんですけれども、ケイナをおすすめする理由としては、飛躍とかイニシエの飛躍とか、この辺バンバン使ってくれるんですね。いわゆるもうヒーラーみたいな立ち位置で、回復を使ってくれるので、もう回復特化型っていう意味でケイナがおすすめです。自分で回復してパートナーに攻撃させるっていうよりかは、パートナーに回復させて自分で攻撃っていう方が使い勝手もダメージも高いはずなので、回復特化のケイナをおすすめします。続いてキャラクターのレベル上げですが、ストーリー中であってもどんどんやっていった方がいいです。後半になるにつれてモンスターからもらえる経験値っていうのは増えていくんですが、その分、モンスターの強さっていうのは格段に上がっていきます。なので、適宜レベル上げっていうのをしていった方がいいと思います。以前の動画で紹介した放置でレベル上げる方法なんですが、これも適宜やっていかないと、ストーリー進めるにつれて強い敵がどんどん出てきてしまって、放置でレベル上げしようとしても全滅してしまって勝てないっていうことが出てきます。なのでちょこちょこレベル上げをしていってストーリーも進めていくっていう方がいいです。ちなみにキャラクターのレベル高い状態でレベル1とかのお供を連れていくと補正がつくので一気にレベル上がっていきます。なのでキャラクターのレベルが高ければ高いほどメリットも大きいっていうのでどんどんレベル上げしていった方がいいです。今レベル79ですが、これをレベル1のお供を連れて行って放置でレベル上げをすると2時間ぐらいあれば多分60は超えてますね。6時間ぐらいの放置で75までいってますね。こういうような感じですぐにレベル上がったりするので、キャラクターのレベル上げ、お供もそうですけど、レベル上げっていうのはどんどんやっていった方がいいと思います。対戦においては、レベル50制限っていうのがあるので、制限付きでやった場合は、このレベルが高ければ強いっていうのは適用されないんですが、それ以外の共闘プレイとか、オトモン探しとか、そういったところでは、レベル高い方が有利になってきますので、ぜひレベル上げ頑張ってください。ステータスもこんな感じでかなり強くなっていきます。パートナーの攻撃力もこういう感じで増えていきます。ただキャラクターはそんなに伸びないですね。続いて、オトモンのステータスなんですが、終盤で手に入るオトモンと比べて、序盤の方が明らかに見劣りするかっていうと、そこまで差はないです。オトモン図鑑の方で、このパラメーターっていうのを見れるんですが、こういうの明らかにゲージが低い。こういうのはもちろん、全然使えないです。ドスランポスみたいにゲージが6個あったりとか、ドスファンゴみたいにゲージが7個あったりとか、こういうものは終盤でも全然強いです。もう序盤に手に入ったのは後半では一切使えないっていうことはなくって、終盤でも十分使えます。クリア後とか、お供を厳選っていう風になってくると、このゲージ8個、9個、10個っていう形のを使っていくっていうのになってくるので、そこまで来るとさすがにこの6とか7とかっていうのは見劣りするかなっていうところあるんですが、ストーリークリアまでとか、そこまで育成頑張らないよっていう方であれば全然気にしなくていいと思います。このゲージ6個7個ぐらいのキャラクターで全然十分です。私はプケプケ使ってほぼストーリーはクリアしました。これは体験版の時に強化してたのをそのまま使って新しいオトモンを育成っていうのをやらずにプケプケでずーっと行きました。そのぐらい序盤で手に入るオトモンでも十分戦えるっていう風に思ってもらえばいいと思います。以上、小ネタの紹介でした。これからもいろんなネタ見つけて動画にしようと思います。しばらくはモンスターハンターストーリーズ2やっていこうと思いますので、よければチャンネル登録お願いします。今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、ベルマークお願いします。私たちもたまに出るので見てください。